次の仕事に行く前にお知らせを読んでおくでち。インフォメーションというやつでちね。お坂部姫が書いてくれたものでち。おかみたるもの、休みはありまちゃん。お正月でも祭日でも笑顔でお客様をお迎えする。それがおかみの心意気でち。まあ休めるときはきっちり休むのでちが。
してくれたのでちか？ありがとうでち。Thank you.